マンション評論家のマンションマニアでございます。いつもご視聴いただきまして誠にありがとうございます。物が届きました。はい、取り出しました。今回購入したのは浴室乾燥のバーでございます。値段は送料込みで2800円ほどでした。もっともっと安い商品もあるんですけど、そうするとステンレスじゃない、なんかすごいこういう白っぽい安いのになっちゃって、浮いちゃうので、同じようなデザインのステンレスのやつを買いました。ステンレスだと1000円とかだってのはちょっと自分見つけられなかったですね。送料込みで3000弱であれば結構ネットで流通しておりました。マンションによって異なるんですけども、うちの浴室乾燥機のバーはもともと2本ついてます。で、うちはですね、使わないときは奥にしまっておけるように、このかけるところが合計で4箇所あります。使うときが手前2箇所で奥がしまっておくところです。で、マンションによってはこのしまうところが浴室の側面だったりします。今回なんで、バーを買ったかというと、実はこの間ですね、新築マンションを見た時にですね、3本ついてるところがあったんですよ。で、自分浴室乾燥よく使うんですけども、2本だとタオルかけた時に結構ですね、使い切っちゃうんですよね。で、どうせかけるとこ4つあるなら、1個ここに出っ放しだとしてもそんなに邪魔にならないのと。ここに1個常に出てると見た目も悪いですし邪魔ですけど、奥だったら邪魔にならないかなということで1本追加してみました。こちら浴室乾燥機を使う時のビフォアでございます。こちらアフターです。3本になりました。こんな感じで3つあるとだいぶ干せる量多いですよ。タオルで言ったら3枚ぐらいは増やせますね。で、いつも洗濯機の乾燥機も使うんですけども、洗濯機の乾燥機で、布団のカバーとかを、乾燥してるとこっち側でも、タオル、乾燥したいなって時があるんですね。今ハイブリッドで両方使う時、その時にこっちの浴室乾燥の方が結構パンパンになっちゃうんですよね。なので、そのハイブリッドで使う時もこっちのバーが多い方がいいなーということで追加しましたが、これ便利になりそうですね。で、使わない時ですね、この手前のは奥にしまえるんですけども、まあ、どうしてもこの一本が手前出てるので、まあ、少し気になりますかね、見た目的に。また邪魔にの位置ではないですけどね、浴槽から見ても、なんか立ってガーッと当たっちゃうような場所ではないです。ただ、これがちょっとしばらく使ってみて嫌だったら、これついてるので、これを上か何かにつけて、3本とも奥に収納しようかなと思います。とりあえずはこれで、生活をしてみます。まあ、でもそんな気にならないかな。ということで、浴室の乾燥機バー2本から3本にしてみたでございました。ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。失礼いたします。